出身が神奈川県なので、神奈川県の好きなところをご紹介します。神奈川県の横浜市出身なんですけど、うん、私も。あ、そうだね。エビリーも横浜市出身で、あ、じゃあエビリーも知ってると思うんですけど、横浜市民は、みんな横浜市歌を歌うことができるんです。うん、ちなみにエミさん歌いますか？小学生とかは入学したら最初に習うのが校歌と横浜市歌なんですね。なのでこの横浜市歌を知らない方もたくさんいると思うのでご紹介させていただきます。イエーイ。この横浜市歌なんですけど、これは作詞が森鴎外さんで、作曲が南芳恵さんの曲になります。3番まである曲で、現代語訳を紹介していきたいと思います。Oh, yeah. こちらも、なんか連なってる島々、なればってなんだろうね、あらゆる国より船こそ通い、そのまま教えてください。島々なればっていうのが、なのでっていう、連なってる島々なので、そうです、日本は連なってる島々なので、あらゆる国から船が通ってくるのです。この通えっていうのは、なんかこの命令とかじゃなくて、通ってくるのですっていう、ちょっと強調しているものになるらしいです。なるほど。NEXT。 港の数は多いけど、この横浜に勝つものはあらんのじゃ。江戸感。そうなんです。されば都の。さればね、もう無視したよ。あ、だから。だから、それだからこそ。こそ。港の数が多いのですが、この横浜港に、横浜に勝る港はないでしょう。おお。いいですね。NEXT。 あれですよ、もう横浜はもう栄えてしまって宝もいっぱい入ってくる港で、すごいだぞっていうことなんですよ。さすが超現代文。その先もずっと果てしなく繁栄していくでしょう、横浜を飾る宝だから、なんかこう賑わせるものとか、そういろんなものが入ってくる港ですからっていう意味ですね。なるほど。歌わなくていいの、最後歌うでしょ。1、2、3、はい。我が日の元は島国よ、朝日が輝う海に、港のおが感じの歌になっておりますので、皆さんよかったらね、横浜市の障害学習ページ浜ナビとの、ね、ページにね、すごいこの、ね、歌詞とあと楽譜となんか音源となんかすごいいっぱいなんか紹介されてたから、面白かったらみんな見てみてください。はい、はるはるとエミリーでお届けしました。バイバイ。